絶対これやんね、悪いんやね、締めすぎた体力塗った塗った。バスチャージ680g。何キロでやったっけ550やったっけ違う、650。650g。いっぱい出るけど。よし。電池入れとるよ。電池入った。で、こうやったっけ？そこ、あ、待って待って。ゼロに戻さな。戻した。あ、いいよ。650円です。一回止めたらいい。どんどん入っていくけど。一回ちょっと、いいよ、待って。もういいんじゃない？一回止めて。もうちょっと。もうちょっと。あ、もう完璧。オフにしていい？うん。でそれを下ろして、で、これ閉めねえやったっけ？そこ閉めて。これよね。うん。でポンプダウンする。じゃあ冷房運転するよ。2部開けね2部閉めるとポンプダウン。開き回った。じゃあゲージ見て、ゲージがゼロまでいったら。本当。で、ここ開けねえやったうん、よね。そうそうそう。ゼロにやったら。あ、もう開けとっていいよ。もういっちゃもういい。う。うん、もういいよ。これで3部も閉めていくか。よし、止めるね。でもこれもうゲージ抜いていい？うん、全部外していいよ。よし、とりあえずガスチャージは終了。